日本での日程を終え、離日されたトランプ大統領ご夫妻。トランプ大統領は、離日前に自身のツイッターに、今回の訪日と安倍首相との友情が、我々の偉大な国に多くの利益をもたらしてくれるだろうと書き込み、今回の日本訪問が有益なものであったことを強調されています。同行したメラニア夫人も、精力的に夫人外交を行っており、6日には、安倍昭恵首相夫人と共に、都内の小学校を訪れ、そこで習字を披露されるなど、日米親善に努めていました。米フォックスニュースが、その際の子供たちの歓迎ぶりを映像で伝えているのですが、1日、地で、再生数が100万回を超えるなど、大きな反響を呼んでいます。米国内では、夫人が、メディアからの批判にさらされることが少なくない中、日本では、子供たちからも、礼儀正しく、敬意を持って大歓迎されていることに、トランプ支持者の方たちが、大きな感銘を受けていました。寄せられたコメントをまとめましたので、ご覧ください。